解析で最も重要な定理の一つを紹介します。定理 3.5 FZ は領域 D で正則であるとします。 D 内に単一平曲線 C があって、 C の内部は領域 D に全て含まれているとします。点 C が C の内部にあれば A での値は Z-A 分の FZ の C 上の積分を 2πi で割ったものと一致するという定理です。では証明していきましょう。曲線 C を考えます。曲線 C の内部は領域 D に含まれているとします。D 内に単一平曲線がある状況で、領域 D で F は正則であるということを仮しています。点 A が C の内部にある状況を考えます。C の内部に点 A があって、A を中心として十分小さい半径 R を選ぶことによって、この曲線 C の内部の領域に半径 R の円が含まれるように描いておきます。Z-A 分の FZ は C とガンマに囲まれた領域。ここでは正則です。よって定理 3.4 によって A をくり抜いた領域。領域は補助連結で回収号であればよかったわけですね。これ補助連結ですから領域と呼んでよくて、この領域で外側の C 上での積分はガンマ上での積分と一致するということが保証されます。このように扱いやすい領域での積分に書き換えておいて、丸一の右辺の積分を考えます。ガンマ上の2の点において、A たす REI シータというふうに極座標表示をすることができますから、DZ は IREI シータ D シータとなります。ゆえに DZ のところを IREI シーター D シーターと書き換えて Z を極座標表示を持ちますと Z は A たす IREI シーターですから Z-A は REI シーターです。 Z のところに A たす REI シーターを代入しておきます。そうするとパラメータシーターが0から2π を動く、そういう積分に書き換えることができます。実数上の積分に書き換わりましたね。C 上の複素積分というのは0から2π までの F の A たす REI シーター。こことここは等しいわけです。で、REI シーターの部分は REI シーターでキャンセルします。で、残りのこの I は積分の外にあります。ここで丸1と丸1プライムを利用することで、C 上での積分はガンマ上へ、ガンマ上への積分は I 倍の F の 0,2 倍上での積分と書き換えることができます。この等式の左辺は R を含んでいません。ゆえに十分小さいすべての R に対して、この積分値は R に無関係であるわけですから、FZ が連続であるということを利用すれば、極限をここで取ることにして、RO0 というのは、極限と積分の順序交換ですから、本来はデリケートな議論が必要ですが、積分の中に入れ込むことによって、FA を外に出しまして、2πi というように計算することができます。ゆえに、この FA は、というふうに書き換えると 2πi で両辺を割ってこの積分値書きます。C 上の積分は Z-A 極座標表示によって分母の REI シーターで、 REI シーターは DZ からキャンセルさせることができます。 DZ を D シーターに書き換えたときに、ここから生まれる REI シーターをキャンセルして消えます。で、連続性で R を落としますとFA だけが残りますので、FA はこの積分で書かれるわけですね。ですから、分母分子でうまくキャンセルする Z-A の一乗を作っておいて、ここでキャンセルさせて、FZ が残るわけです。
R を半径を小さくすることによって中心の値に収束させて F の A での値を求めようということですね。ではこれを用いて例題1を浮上しておきましょう。ただし C は半径4の円であるとします。 Z-I 分の Z の3乗、正則でない点は I、 ここは正則でない点は π、 ここは正則でない点は0と2、マイナス2と5。で、分子はそれぞれ正則な関数を考えます。解答していきます。公式の積分表示を定理 3.5 を用いていきましょう。点 I というのは C の内部にありますね。半径4の円ですから、I は C の内部にあります。そうすると、C の内部にある点 I というのは F を施すと、これが公式の積分表示ですね。Fi は Z の3乗ですから i の3乗、すなわちマイナス i。2πi を両辺にかけることによって 2π と求まります。次、pi は C のやはり内部にあります。そうすると Fπ がこのように記述されます。ここが Fz ですから cosπ。cosπ はマイナス1。ゆえに積分値は 2πi かける fπ でマイナス 2πi です。点0と2はやはり C の内部にあります。0と2ですね。0と2はともに C の内部にありますから E の Z は C の内部で正則であることを考慮すると積分値は 2πi かける f2 で 2πi かける E の2乗となります。また、Z 分の E の Z を積分しますと、これも C の内部にありますから、2πi かける F0 となります。F0 のこの0がここに、F2 のこの2がここに入るわけです。ここで計算していましたね。この部分を通分しようとしています。Z-2 分の 1-Z 分の1というのは、Z、Z-2 分の Z-Z-2 ということで、2で割っておくということで、この部分、等しいことがわかりますね。Z-2 分の1の E の Z、これが非積分関数の場合は、こちら。こちらの場合は、こちら。ということで、代入をしています。2で割って、pi を外にくくり出せば、e の2乗引く 1i が残ります。括弧4を計算しましょう。括弧4は、マイナス2と5が積分範囲で、この方は半径4の円の外側にありますね。ですから、z イコールマイナス2は c の円の内部にありますが、5は c の外部にあります。したがって、z 引く5分の z は c の内部で正則です。z 引く5分の z、これは正則ですので、fz として選ぶことができます。f-2 というのは、マイナス7分のマイナス2で、7分の2ですね。それがここに書かれていて、7分の 4πi とわかります。別の方法で、z 足す2分の1足す z-5 分の1と書きたいと思う人がいるかもしれませんね。これで非積分関数が表されるかということですが、そうすると、z-5 足す z 足す2となりますね。これは分子 2z-3 となりますね。そうすると、-3 ずれています。で、このように分けようとしないで、この部分は fz と置いてみてください。では、上記の公式の積分表示によりますと、点 A における関数 fz の値、fa は単一平極線 c 上の各点における fz の値によって決定されるということになります。この性質は正則関数の特徴の一つです。何を言ってるかと言いますと、fa の値は c 上の各点の値 fz を用いれば、その A での値がわかるということです。FA は単一平極線 C 上における FZ の値によって決定される。これは正則関数の性質ということができます。定理 3.5 を次のように拡張できます。単一平極線 C1 の内部に単一平極線 C2 があって、
C1 と C2 で囲まれた領域 D で関数 F が正則であれば、点 A が領域 D の内部にあるのであれば、その FA という値は2つの曲線 C1、C2 上での積分で記述されるというものです。証明は定理 3.4 の証明の時と同じように作造してもらいますと、定理 3.5' の証明ができます。